い、お送りしておりますユンタンジャ出番ですよ、今日のゲストは石見デジチームタン村長をお迎えしての1時間となっております。月に一度ご出演いただいておりましてですね、まあいろいろお東読谷村の近況報告をしていただいていると、まあ村長からの目線で読谷村のね情報を私たちに提供いただくっていうのはおそらく他の市町村ではなかなかないんじゃないかと思います。月1回ですからね、本当にご多分の中来ていただきました、ありがとうございます。さあもうスポーツ関係ゴールデンウィーク、本当に4月の下旬から5月の後もいろんなことありましたけれども、まあ、それ以外のまた、ね、情報も伺っていきたいと思います、はい、まあ、読谷村これまでも、うん、まあ、これからもまだまだ続くんですけど、はい、返還軍用地のアトリオということですね、はいはいはい、ずっとございまして、うん、一昨年来、準備していました大きい大湾地区のですね、うん、これは国道バイパスで、はいはい、トリステーションの中から一部ですね道路が、通って、あ、東側に、はいはい、三日月城にですね、なるほど、残された地区があって、あ、 そうですね、それはもうもちろん基地として一体的には使えないということで返還されてるんですけど、うん、そこ の、 地区はですね、お、まあ、基本的には大木地区というんですけど、うんうん、まあ、地名がですね大木大湾地区、うん、跡地利用推進地主会というのがですね、結成されてまして、そこもですね今40名余りのですね皆さんが、本当に読谷で住みよいですね、田園風景の残るあれを作っていこうということで、まあ、みんなでですね知恵を出しながら、うん、またもちろん役所も一緒になってですね、うん、区画整理事業あたりをですねやっていこうということのですね取り組みもやってるところです。なるほど、あそこはもう地主系があって今後跡地事業のためのもの動いてるんです ね、 そ、 ですね、そのそのどうするんだろうと思ってたんですよね、キッチンでも使えないだろうかなと思ったんですけど、それはもうじゃあこれからまた返還跡地をしっかりと、ね、はい、いいですね、はい、そして、はい、5月1日、うん、2日がちょうどゴールデンウィーク の、 中日というか ね、 あでしたね、仕事が、はい、入ってたもんですから、うんうん、読谷村の交通安全推進協議会のですね、はい、定期総会ということで今年も、まあ、例年のですね定期総会をやりまして、また今年も交通安全みんなで、うん、頑張っていこうということでやりました、はい、でその時の同じ日にですね、うん、2日ですね、すみません、トリプルクラウン沖縄、トリプルクラウン沖縄あんまり聞かないですね。そうですね、これは日立製作所ですね、はあはあ、天下の日立製作所が、はいはい、出資している、会社があるんですけど、へ、そこのですね沖縄パイロットファームというのが、今回いちご園をですね、うん、去年の、秋口から約3棟300坪のですね、はい、いちご園を100坪ずつの3つを、はい、作ってるんですけど、そこのですね、まあ、いちごがとりあえずできたよということですね、うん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 、試食会ということで、私とかですね、読谷出てきたいちごが、そうですね、初めて、まあ、しかもあんな近代施設でですね、はい、矢作町も含めて最初 の、 まあ、お披露目ということで、いちご狩りをですね、うん、やって、まあ、食べたんですけど、すごい高架式ということで3段になっていてですね、うん、立っていて高さがですねあってテーブルみたいな感じの上に、じゃあ土にこう下にあるわけではなくて、はい、高架式ということで 高い床でですね、そこにちゃんと混合されたもちろん資材は入ってるんですけど、そこに点滴やりながらですねやっているということ で、 すごいです、ね、これはまた観光農園ですね、うんうんうん、下もちゃんとしたシートが敷かれていてですね、へ、これからの村内でこれが出来上がったということ で、 そうですね、今3棟できてて、これまあこれから いろいろな形でですね、うんうん、研究開発、まあ、実際スタート、初めてスタートしてですね研究開発していくということになるかと思いますけど、